どうもタブヤンです。サカツクセブンエスパーダ京都 J1 デビュー年7年目のね前半戦が終わりました。7月、北海道でキャンプをしたいと思います。さあ行こう。さあキャンプを行く前にね、シーズンオフの月はね、我がチームの選手のプロフィールを一人ずつ紹介していきたいと思います。まあ前回は竹内選手を紹介しましたけど、私2018年の J リーグ選手名鑑を片手にね高木俊幸選手を今回紹介したいと思います。こちら父は元プロ野球選手でスーパーカートリオとして活躍した高木豊さん。うん、父親譲りの俊足は健在で、スタートをした瞬間初めの数歩でトップスピードに乗れる。今季憧れの J1 でプレーするため東京ヴェルディより移籍したと。フリーキックではブレ球シュートが得意で、セットプレーの際は大きな武器になるということで、2011年の頃のプロフィールですかね、まあ、東京ヴェルディ2部から清水エスパルスに2011年移籍して、そして、2015年浦和レッズに移籍。清水エスパルス時代はね、2012年に9ゴール挙げてますね。それが生涯最高かな、9ゴールね。それから浦和で活躍した後、2018年、セレッソ大阪に完全移籍しました。いやー、あの高木豊さんの息子さんなんだね。気づいてなかったよ足が速い、そしてドリブラーですね。現在の我がエスパーダ京都での高木は25歳、スーパードリブラーレベル3ですからね。もうドリブルの最高峰、世界に出ることも夢ではない。中精度100、高木期待してるぜ。横浜ホエールズの高木豊選手の息子さんとは思わなかったぜ。これからもよろしくな。さあ本日の報告事項を見ていきましょう。国内国外ともにリストアップ、それからアンダー23ワールドスポーツカップ始まりました。我がチームからのもう 3人ほどね選出されております。アンダー23日本代表、アンダー23日本代表対フィンランド代表の試合は日本代表勝利。やるな。さあ北海道でコンサドーレ札幌と、フレンドリーマッチ行いたいと思います。高木が大倉の位置でね、左サイドドリブルで抜ける。大倉はアンダー23日本代表に行っております。切り返し、なんだその技。おお、角度のないところから高木が決めてくれました。さすがだ。さあ気持ちよくフレンドリーマッチ行おうぜ。4人ほどね代表に招集されてますけどね。おっと、チアゴがイエロー。地元北海道でブーイングを受けておりますコンサドーレ札幌、北海道のどこで試合してるかは分かんないけどね。さあ柿谷からのセンタリング、おお、キーパー止めた。右サイドバックアライバがシュートを決めました。バイチュンファーというキーパーですね。アライバ右サイドバック、井田がね、代表行ってますんで。柿谷から抜けてシュート、ここも角度のないところ、これはキーパー取れない。両エースが1点ずつ決めてくれました。柿谷、高木、アライバが連携ちょっと悪いんでね、
あの右サイドバック、あの井田の、本当はね井田よりもプレースタイル上なんですよね。攻撃的サイドバックなんでね、アライバ期待してますよ。おっと山上がイエロー。センターバック金井がね、代表行ってますんで、柿谷さらにドリブル、コーナーキック、あの金井の代わりに遠藤航が入っております。ヘディングどうだ、つないでつないで、うー惜しいね。ジュアン・ジョンストンね、大倉の代わりにジュアン・ジョンストンが入ってトップ2トップ入っております。ジュアン・ジョンストンには得点入れてほしいけど、どうだキーパー、あー決められた。キーパー今日はね中橋をあえて休めてというかね、小柳をキーパー先発してます。小柳経験を積んでくれ。今の中橋なら止めたかもしれないよね。そしてあのベンチにはキム・ヨウンも入っております。小柳はもう今日はオフですね。トレーニングしてるでしょう。アライバラインコントロール、どうだ、しっかりしっかり、ハーフタイム1点入れられたけどね、まあいい練習になってるでしょう。コンサドーレって言ってる。あ、ジュアン・ジョンストン若いな。そこで無理に行かなくてもね、後ろまだいるからね。無駄なファウルですよ。イエローもらいました。ジュアン・ジョンストン、高木ドリブルからのシュート、高木が切れてますね、左サイドで。さあドリブルやばい、抜かれた。キーパーと1対1か。小柳なんだそのかわされ方、うーそうだ。小柳の中途半端な飛び出しで失点してしまいました。白い恋人にやられました。さすがコンサドーレホームですね。松本翔、おお決めてくれた。ジュアン・ジョンストンがやった。ナイス。いや期待、この人に得点入れてほしかったんだよね、ジュアン・ジョンストン。3対2なんて凄まじい試合だ。さらにシュートが来る。小柳には自信を失ってほしくないな。あ、コーナーじゃないのか今の。高木のシュート、さあ柿谷アウトで阿部が入ってきました。ディフェンシブなフォーメーションに変わりましたね。高木がセンターフォワード、かわしてスーパードリブル、2人かわす、そしてスルーパスか、トラップして、おっとワンツーで高木、さらに、おー惜しいな。キーパーと1対1、惜しかった。源、何が何でも守り抜け。おーっとやばい、何が何でも守り抜けて言ったんじゃないのか。危なかったぞ今。中町ボランチ、しっかり試合を終わらせてくれ。ジュアン・ジョンストンシュート、よしロスタイム。小柳気合い入れてみんなに、よーし、いい練習させてもらいました。コンサドーレ札幌の皆さん、ありがとうございます。高木が天狗。ちょっと調子に乗ってるんじゃないの。ちょっと面談で天狗をちょっと釘刺しましょう。キャンプから帰ってきました。選手が疲れていると。 OK、 オフにした方がいいかもな。翌週は高木が天狗だ。アンダー23日本代表、ポーランドに敗北。
高木、調子に乗るのも大概にしとけよ。アンダー23日本代表、トルコに敗れてしまいました。これで1勝2敗か。グループリーグ、敗北かな。さあ、7月終わりました。どんどん行きましょう。さあ、8月 J1 再開します。5試合多いですね。1週目にガンバ大阪との関西ダービー、そして鹿島アントラーズとの試合もありますよ。さあ行きましょう。代表に行っていた選手が無事戻ってきましたよ。代表での経験はきっと何かいい変化をもたらしてくれたはずです。負けちゃったけどね。守備の要金井、レギュラーとして活躍飯田、左サイドバック、サブ控えメンバー奈良幸太郎、大黒柱大倉、主力3人が頑張ってね、勝ってほしかったな。日本代表アンダー23予選敗退でした。残念ですね。阿部選手にユトレヒトからオファーが来ましたと。一応見るだけ見てみましょう。阿部へのオファー、ユトレヒトから1億3500万。いや、めちゃくちゃ悩みますね。ただしね、この阿部左サイドバック、選手としての最盛期を迎えているということでね、左サイドバックレベル1、もっとレベル2まで上がってほしかったな。阿部すっごい微妙な移籍金1億3000万。まあね、ちょっと右サイドバック不足しているので、今洗い場が行ったりねしてるんですけど、洗い場は左サイドもがあのメインなんですよね。なのでちょっとね、左サイドバック、取りますか。これ承諾して。阿部、今までありがとう。ちょっとメンバー見たいと思います。ちょっと今満タンなんですよね。ちょっと移籍もちょっとしていかないとね、あの固定化してしまうんで、苦渋の決断で阿部放出しました。さあ、じゃあその分サイドバックをちょっと取りたいね。酒井光徳みたいなね、あの両サイドバックをできる選手が欲しいですね。阿部、今までありがとう。ユトレヒトで活躍してくれ。ジュビロ磐田の藤田さんが言ったとこだよね。ちょっと川添、なんでしょうキャプテン、最近何か不満を持っているそうだな。お前の気持ちもわからんでもないがな、もうちょっと大人になれよ。わかりましたキャプテン。確かに感情的になっていた部分はありますしね、反省します。川添、出場機会がないのがあれなのかな。おっと、影川コーチ、さあ今日は因縁の相手との一戦だ。この試合なんとしてでも勝ちに行くぞ。あ、ジュアン・ジョンストン、ダービー男なんですよね。ええ、もちろんっす。特にお前はダービーに強いからな。この試合活躍を期待しているからな。任せてください。この試合ジュアン・ジョンストンがいる以上負けるはずがない。行くぞ。さあ、ガンバ大阪との関西ダービーホームで行くぞ。ジュアン・ジョンストン先発、柿谷を右サイドハーフに下げてナイス連携。さあどうだ、シュート、惜しいな。高木、高木とジュアン・ジョンストン2トップ、右に柿谷、左に大倉でいきたいと思います。松本翔はベンチですね。さあ右サイド柿谷、左サイドは大倉。さあコーナーキック、低いボールできた、どうだ、惜しいね。サインプレー、あんなコーナー切れるんだね。さあガンバのフォワードはイ・グノ、2
ストップかな。そして左に宇佐美貴司いますよ。宇佐美中央でフリーマンなのか、いろんなところ動いてるね。柿谷、明神、鋼の体だって相手のブランチ、おーっと橋本一発レッド、やったぜ。10人になりました。ロート製薬、ガンバ大阪、焼肉の店、左腕パナソニックさあ行け大倉、フリーキック練習しようぜマーリーっていうキーパーなのか。アドリアーノが宇佐美のコントロールショットだって、やばいぞー、やばい、うわー、ここで来た、うそー、中橋も取れない。10人のガンバが先制、宇佐美の一発、個人技にやられました。さあつないで左大倉、あ、キムに取られた、アジア枠のキム。宇佐美右サイドに移動してる、チェンジサイドだ。ガンバペースですねこれ。さあでも連携はうちの方が上のはずだ。大倉センタリング、コーナーキック、前半終了。松本翔入れた方がいいのか。イグノから右サイドキム、ナイスキーパー、アドリアーノ止めて、ジュアン・ジョンストン、高木、ジュアン・ジョンストンなんとかしてくれよ、ダービー男。1点を争う好ゲーム、次の1点だ、次の1点で勝負が決まるぞ。高木シュート、枠に行かず、さすが J1 の大先輩ガンバ大阪、なんとか一矢報いたい。柿谷、キーパーの能力が高いのかな相手のね。オフサイド珍しいね。藤原左サイドバック、右サイドの柿谷をマークか。大倉チェンジサイドでこっちに来てます。マークが厳しいけど、その10、うちの10番はかいくぐってシュート、あー力がない。大倉にはアシストを決めてほしい。もう残り10分、藤原、アドリアーノスナイパーショットだって。やはりフォワードの個人技能力か、トラップして、うわー前向かれたぞ、エリア内で一人かわされて、これはナイスカット、誰だ17番、ナイスディフェンスだね今。17番誰だったっけ、覚えてない奈良か、奈良かな、今のナイスカットね。1点止めましたね。明神のハードプレス、高木、お、ジュアン・ジョンストン切り返して、もう一回切り返して、ジュアン・ジョンストン、ダービー男、そして高木がトラップしてからの、あー決定的だー、なんてことだ今、いや今の決めれなかったかー、ダービーマッチ敗北しました。あー悔しいね、宇佐美のゴールにやられました。順位も逆転されてエスパーダ京都10位に後退。 J1 は甘くないね。さあ17位のガイナーレ鳥取とアウェーで対戦、ベストメンバーで行くぞ。1点先制、追いつかれる、もう1点いけ、よし、ナイスゴールだ、中町途中交代で結果出してくれました。ボランチキム・ビョンスクとね、レギュラーポジション争っている中町、よくやってくれました。柿谷もナイスゴール、
さあ連勝しよう。鹿島にとホームで対戦、鹿島アントラーズカルロンに決められた。さあ大迫も空いているからね。あーなかなか勝ち点1で終わってしまいました。ホームでは勝ちたかった。鹿島アントラーズ現在14位ということでね、ちょっと低迷してますね。2018年のようですね。エスパーダ京都9位をキープ。アウェーでヴィッセル神戸と関西ダービー、あっと先制された。しかしヴィッセル神戸現在ダントツの最下位なんですよね。さあジュアン・ジョンストン、ダービー男だから決めてくれよ。なんとか勝てました。いやー試合詳細、支配率互角、シュートも互角、大久保嘉人がいますからね、ヴィッセル神戸ね。柿谷決めてくれました。ナイスゴールでした。さあ8月最終戦、順位を見ておきましょう。清水エスパルスが勝ち点45で首位、そしてエスパーダ京都7位まで上がってきましたよ。勝ち点36、首位との差は、9かな、9ですね。そして今回サンフレッチェ広島と対戦、サンフレッチェがね上位対決ですね。5位、勝ち点39、得失点差はありますけど勝ち点追いつくチャンスですね。なんとしても勝ちたい。メンバーこんな感じです。 EU がちょっと疲れてるね。どうしようか、中町が絶好調だね。ちょっと中町入れますか。こんな感じでいきましょう。後半場合によってはジュアン・ジョンストン、トリポジの投入もあるかもしれませんよ。さあ行こう、最終戦勝利で終わろうぜ。ホームでミキッチ、お柿谷ゴール、そして柿谷さらに2点。柿谷絶好調ですね。前の試合も得点入れて、なん、お佐藤久人、なんとか勝てました。上位対決、さあ順位を6位に上げました。柿谷絶好調、マンオブザマッチ中橋ゴールキーパー、 S ランク試合内容をいただきました。中橋はゴールの番人。問題はプロ満足度を上げるプロモーションですね。施設をちょっと考えましょう。やっぱ J1 になると収入がちょっと多くなるよね。今月ももう終わりですね。さあ支出0円で、乗り切りました。阿部がね、阿部を放出したのでその分収入が増えました。ベストイレブン見ておきましょうか。あんまりいい成績じゃなかったんでね。あ、いい音、中橋が入ってますね。得点ランキング、そう八島、大前元気か、なるほどね。柿谷がね9位にランクインしてきました。まとめ取りしましたからね。アシスト兵道、矢沢、ジュシーニョ、なるほど。エスパーダ大倉がね10番が入ってます。8アシスト。今月の成績は3勝1分け1敗、いっぱいしてしまいましたね。でも復調の兆し。監督としての経験値、プロも大成功4回、集客数アップなどなどゲットできました。止まらない3連勝、順位1つ上がりました。ということでね、ボーナスポイント900ポイント貯まったので、ちょっとね、どこだったかな、特徴かな、いろいろあるんですけど、
あれ？どこだったかな。ありました。これ。ハリル・ホジッチ監督に身についていけてほしかったね。これが言いたかったんだよね。面談好き。1ヶ月に最大2人まで面談することができるようになる。これいきましょう。あ、面談得意っていうのもあるんだね。さらに上、最大3人。まずは選手の不満はね、貯めるとね、解任されますから。面談好き、覚えておきたいと思います。ということで、いつものように9月の予定を見てお別れしたいと思います。さあ、 J1 6位まで上がってきて、さらに山崎ナビスコカップね、控えメンバー中心で戦ったんですけど、グループリーグ、突破できると思ってなかったんですけど突破できましたので、9月は山崎ナビスコカップ決勝トーナメント、大宮アルティジャと戦いながら、リーグ戦も戦っていきたいと思います。それではまた、さよなら。